ちは、尾上裕和郎です。今日は久留米の、とあるキャンプ場に、梅雨入りキャンプをしに来ました。梅雨入りということでですね、いつものライターズバイクインテントを今から設営したいと思います。設営完了ですね。ライダーズバイクインテント、ちょっとですね、風が強いので街路灯をですねつけてます。そして、雨が降りながらも換気できるようにしてます。風の抜きが、いいようにですね。ちょっとしばらくは風が収まるまでは引きこもりキャンプになると思います。今日の我が家です。中はこんな感じですね。チェアとテーブルと、あとこっちが寝室ですね。リビングも広いです。設営後の一杯いただきたいと思います。今日はほろ酔いですね。それでは乾杯。うまい。やっぱ汗かいたから余計うまいですね。余計うまい。今気温が25度で湿度が 88% です。 88% 湿度すごい、ムシムシしますね。ごちそうさまでした。眠くなってきたのでお昼寝したいと思います。おやすみなさい。すごいことになってます。雨と風すごい、おお耐えてますよ。ライダーズバイクインテント、この豪雨でやりますね。もちろん街ロープで固定はしてますけどね。今からですね、焼きそばを作りたいと思います。焼きそばというとですね、麺をこうほぐしながら焼く焼きそばってイメージがあるんですけど、この間テレビで見た時ですね、麺を焼いた後にパリパリの麺で食べる焼きそばっていうのはすごく美味しいんでですね、それを今から作りたいと思います。まず準備するものはもやしと焼きそばと豚バラスライスですね。豚バラをある程度炒めたら油が出ると思うので、その油をですね利用して麺をですね焼いていきます。この麺を焼いて、焼き目をつけていきます。ここで一旦火を止めます。火を止めて
火を止めてバラをまず投入します。したらその次にこの水で溶いた焼きそばのスープをかけます。はい、ほぐして、ほぐした後にちょっとですね、蒸す感じでちょっと蒸します。これからですね、よいしょ。それでは焼きそばできてましたかね。こんにちは。おお、うまそう。これ絶対うまいですね。間違いなくうまい焼きそばです。いただきます。パリパリ焼きそば、うん、うまそう。うん、うまい。麺がやっぱパリパリしてて、もやしもですね結構シャキシャキしてるんでですね、ごちそうさまでした。美味しかった。こんばんは。久々にライブをしてます。久々に本当に。あ、バイクインテントはですね、乾きが結構早いんですよ。生地がですね、これなんだっけ、ポリエステルじゃなくてあれなんで、はい、酔っ払ってるんであんまりちょっと言葉が出てくる。生地の乾きが早いです、非常に、はい。あ、RC 紹介さんこんばんは。あ、グレースキャンプさん、はい、楽しんでます。今日は雨キャンプ。テントの中はですね、24度ぐらいですかね。湿度が高いんですよ。やっぱ梅雨入りしたからですね。89かな、湿度が。あ、髪伸びました、だいぶ。ちょっとこれ、曇ってないかな、これ。そう、久留米のキャンプ場、あそこですよ、ダンディさん。九州は早いのかな、北海道が一番早いのかな。いや、ミルキーブルー川おらん。ミルキーブルーはうちの弟ですからね。あら、なんか登ってきた車が。今日は焼きそば食べました。焼きそば、
そう、梅雨入りしましたね、今日ですね、九州北部。なんかバイクが登ってきたけど、帰って行ってますね、人がいる、自分がいるから。キャンプしようとしたのかな、もしかして。あ、ティエラリンド。おお、楽しみですね、ティエラリンド。小川の、はい、ちょっと曇ってますよね、レンズがですね。さっき拭いたんですけど、テントの中で涼しむグッズ。テントの中で涼しむグッズ。やっぱ扇風機とかじゃないですかね。扇風機とか、あと自分はですね、外国製の、涼しい風が出るやつ買いましたけどね。結構高かったですけど。ああ、そうですね。乾杯しましょうかね。じゃあ、ちょっととりあえず、ちょっと残ってるレモン堂で。ご飯を、焼きそば食べました、さっき。梅雨でも、キャンプ楽しめること。ああ、それはですね、やっぱり、雨。あ、バイクに出た。あ、おめでとうございます。あ、じゃあ皆さん、乾杯いただきましょうかね。乾杯。ああ、今、ライブが終わりました。いや、楽しかったですね。いろいろ、テントのご質問とか。やっぱこう、頼りにしてもらえると、こう、なんつうかね、こう、それに応じた、こう、満足していただける、こう、返答をしようって頑張ってですね。ああ、そんな感じになるんで、やっぱ楽しいですね。テントの質問とかあるとですね、テント大好きなんで、特にですね。いやー、ライブ楽しいですね。久々でしたけどね、やっぱコロナとかあったからですね、なかなかできなくて。いやー、楽しかった。今日はちょっとぼちぼち寝ようと思います。テントもですね、この間特別定額給付金で1つ買いました。ケシュアのフレッシュ&ブラックのトンネル型テントですかね。まあ、サッコと夫婦キャンプするときに夏場いいかなと思って買ってみました。それでは、ちょっとこれからゆっくりお休みしたいと思います。それではおやすみなさい。皆様、いい夢見てくださいね。おはようございます。と言っても、もう時間は10時半なんですけど、昨日ですね、ライブでお酒を飲みすぎて、ちょっと二日酔い 二日酔いになってました。だいぶですね、麦茶をちょっと飲んだら落ち着きましたけどね。いやー、やっぱ飲みすぎはいかんですね。調子に乗って、やっぱ久々のライブだったもんだから楽しくて、お酒も進んでしまいました。しかもですね、なんか朝アリの大群がに襲われてて、ちょっと引っ越しました、反対側に。こう、ワンタッチするとやっぱ引っ越しが簡単にできるのでですね、非常にそろそろお腹が空いてきたので、お昼を食べたいと思います。よいしょー。わ、うまそうっすね。これちょっとやばいなー。 おー、できましたー。うまそうなお肉がたまんないです。はあ。
叩いていきましょう。ちょっとですね、ハサミでちっちゃくします。ハサミで叩いていただきましょう。その前にちょっとこちらをフリフリしてから食べましょうかね。よいしょ、いただきます。うん、うまい。気温30度超えで食べるステーキもうまいですね。うまいもんです。うん、中まで焼けてますよ。しっかり火が通ってます。今時刻がですね、2時過ぎです。まあ気温がもう日中はですね35度を超えてめっちゃ暑かったですけど、まあ日が暮れてくると雨が降るみたいなんでちょっと涼しくなると思います。これからですねちょっと運動していきたいと思います。すごい階段が延々と続いています。着きました。いやすごい階段やった。城跡みたいですね。お城の跡が。でもなんか祀ってありますね。なんか祀ってあります。この先も道がありますけど、いやいい運動になりました。結構なんかインパクトありますね、このお地蔵さんがずらっと並んでる姿。さあ帰りましょうかね。聞かれますね。今からですね、いつものお絵描きタイムに入りたいと思います。今日はちょっと下書きができないんでですね、いつものお絵描き道具忘れてきたんで急遽ノートとペンだけです。
できました。ライダーズバイクインテントとユーカズロー白黒ですけど、この後ですね雨が降ってくるらしいので、ちょっと雨が降っても換気できるようにまた改造したいと思います。これで完璧ですね。どうやらこれから明日の朝まで大雨になりそうです。うわー、めちゃくちゃ降ってきましたよ。雨がすごいテンション上がりますねめっちゃ降ってきた。うわー、今日の夕食はこの豚の角煮ですね。これをいただきたいと思います。ちょっとかなりのでかさなんですけど、こちらをちょっと生きてるみたいこうトマトの角煮と一緒にですね煮込んでいきたいと思います。でちょっとですね細かく切ってですね、細かく切って、それでは豚バラが出来上がったのでオープンしたいと思います。こんにちは。もうちょっと焦げてますけどねまあ焦げてるけど美味しそうですね。焦げてるのが結構好きなタイプなんで。うわうまそう。赤っ熱い熱い熱いな。ちょっとちっちゃくしよう。ごちそうさまでした。うまかった。皆様お待ちかねのテント談義です。テント談義最近はですね、なんか新しいこう目立ったテントは出てないんですけど、この間特別定額給付金で手に入れたテントは、ケシュアのテントですね。ケシュアのアルプナ 4.1 フレッシュ&ブラックっていうやつですね。あれを買いました。でその後試験民税が来て10万円全部飛んでいきました見事に。このところはですね、あんまりなんか目立ったテントは出てきてないですね。
まあ最近ブームなのが、ギリアとアルニカですかね。はあ、サバティカルのやつ、うん、あれが結構今結構人気がありますよね、予約販売で。うん、まあ買える人もいれば買えない人もいるみたいなですね。まあ自立するトンネル型テントっていうのが結構最近出てきてるんですけど、まあアルニカ、ギリアもそうなんですけど、あとはアポロンとかですね。うん、まあスノーピークも出してましたもんね。はい、なんかそういう自立型のトンネル型テントもなんかどんどん出してくれたら嬉しいなと思いますね、個人的には。はい、もう完全に自立するトンネル型テントとか出してくださると買うと思います。はい、まあ自分はですね、緑のかまぼこは、まあバックカントリーバンは今持ってるんですけど、まあ他にも、まあ一つぐらい持ってますよね、自立するトンネル型。まあちょっと大型のやつがもう一個ぐらい欲しいなと思うんで、もし出してくれると嬉しいなと思いますよね、自立するトンネル型お願いします。まあ今日はぼちぼちお休みしたいと思います。まあ昨日ライブを参加してくださった方々ありがとうございます。それではおやすみなさい。おはようございます。あまりの風の強さにですね、あんまり寝れなかったです。すごい風は強いし、今まだ朝のですね4時、もうすぐ5時か、まあ、気温は27度、湿度 88%。 もうちょっと今日はまあ土砂降り、今雨止んでるんでですね、止んでるうちに撤収したいと思います。撤収完了ですね。ワンタッチなんであっという間でした。とりあえず本体はでっかいビニール袋に入れて、グランドシートが結構汚れてたんで、あれはさらにちっちゃいビニール袋に入れてですね、天気がいい時に乾かしたいと思います。いやー楽しかった、料理もうまかったし、ただちょっと風が強かったのがですね、ライダーズバイクにてて持ちこたえてくれましたよ、結構な風だったんですけど、まあそれだけでもなんかいい成果だったなと思います、テントにとってですね。あ、このぐらいの風にも持つのかっていうのが分かったからですね。あ、2泊3日あっという間でしたね。さあ次はどんなキャンプをしようかな。あ、ご視聴ありがとうございました。またよろしくお願いします。よかったらチャンネル登録をお願いします。今後の励みになりますので、あとテントのこととかですね、質問があったら何でも、コメント欄に書き込んでくださいね。はい、それでは安全運転で帰りたいと思います。